まあ、ベルマン法を説明したいと思います。ベルマン法っていうのは、まあ、船中の土壌から水中へと自らの活動力により移動する性質を利用した分離方法です。船中っていうのは乾燥すると動きなくなるっていうんで、まあ、水を浸せば船中は移動可能になります。簡潔にまとめると船中を動けるようにして船中だけ、まあ、ロートからシャーレを落とすように作られた装置のことで日本でも最も多く広く使われている方法です。利点としては簡単に装置を作ることができ安価であることなんですけど、ただ分離するまでに1日から3日までの時間がかかることということと、まあ、やっぱり正確性にちょっと欠けてしまいまして、ちょっと受験の技術が少し必要だなっていうのが、まあ、やってみての感想です。